人、物、金をテキサスへ、 CCIM のルークです。今日はこれからカリフォルニア州倫理法人会設立5周年記念パーティーに出席します。今回はアメリカの連邦裁判所が一昨日、昨日と続けて保守派、保守系の判決を下したという話をさせていただきます。まず一昨日、現地時間の6月23日に最高裁はニューヨーク州の銃規制法というのは違憲だという判断を下しました。9人いる判事のうち6人の保守派が違憲とし、3人のリベラル派が合憲としたわけです。合衆国憲法修正第2条が保障する自衛のため この武器保有の権利、これを侵害するとしてですね、銃規制の緩和につながる判決を下したわけです。アメリカで相次ぐ銃乱射事件、これが多発する中で犠牲者がたくさん出ている直後だけに、こういった規制強化の人たちが反発することが必須です。バイデン政権は議会を動かしてですね、銃規制をするような新しい法案を成立させようとしています。バイデンは深く失望していると声明を発表しました。そして昨日6月24日人工妊娠中絶を憲法上の権利と認めた1973年のロー対ウェイド判決、これを覆す判断が下りました。これも9人いる判事のうち6人が覆し、3人が守ろうとしたわけです。明らかにこの保守派とリベラル派、意見が真っ二つに分かれています。これによって中絶の権利に対する憲法の保障というのがなくなって、今全米の半数以上の州、共和党が強い州では中絶の禁止であるとか厳しいこの制限をしているわけですが、これをさらに見直してですね、厳しくすることが考えられます。バイデン大統領は最高裁は米国民の憲法上の権利を奪ったと批判しました。11月の中間選挙に向けてリベラル派、そしてこの保守派、この対立がますます激しくなると言えます。この最高裁の判断をめぐっては、5月にですね、最高裁の多数派の意見の草稿がリークされるというとんでもない事件が起こりました。明らかにバイデン政権がなんとか世論を動かそうと思ってリークさせたわけですけども、その効果もなくてですね、最終的には保守派の意見が通ったということが言えます。バイデン政権は24日の演説でこの多数派の保守派判事による判断について、最高裁の、この極端なイデオロギーを非難するという、声明を発表しています。トランプはまた逆な声明で、今日の判断は米国のための、米国人の命のための最大の勝利だと言いました。そして彼は保守派の判事3人を指名するなど、自分が公約をこう実現したから、こういうことが可能になったとアピールしたんですね。同じく共和党のテキサス州アボット知事は、テキサスは生命を尊厳する州だとして、今回のこの最高裁の判断を歓迎するというコメントを発表しています。これから11月の中間選挙に向けて、この考え方、イデオロギーの違い、大きな争点になっていくと思われます。以上、テキサスのルークでした。チャンネル登録、よろしくお願いします。